は今朝は仕事場に行くまでの道のりをまたGoPro Hero 6を使って撮影するんですけど、今これは iPhone で自撮りしてます。で、GoPro Hero 6はこんな感じで今つけてる状態ですね。ちょっとマイクが恥ずかしい感じなんですけど、こういう状態でやってみてどのくらい撮れるのか、設定としては 4K30p、 そして手ブレ補正はオフにして、そしてこのライダー M ってこの機械で振動を取る機械ですね、こういうものを取り付けた状態で撮っています。久しぶりにこういう形で撮ってますけど、これハンズフリーっていうのは楽ですね。これだとかなり撮影の負担が一回つけちゃうとすごい楽だっていうのはやっぱり思いますね。ちょっとマイクが目立つのが気になりますけど、もうこの形だと結構この渋谷って人は多いんですけど、スマホでこう通話してるふりをすると逆に全然大丈夫になってしまいますので、撮りやすいですね。ただこれだと結構データ量が増えてしまいますよね。こう手で持って撮ってるときは必要なところだけをこう撮ってすぐ切るっていうふうにこうやっているので、割と編集が楽だったんですけど、こういうの撮りっぱなしっていうのになってくるとさすがに編集の時にマシンパワーが必要になってくるかもしれないですね。まあ、ただ iPhone でやっている限りは色調整とかそういったマシンに負担のかかるような工程がないので、その分意外とサクサク進むんですよね。あと iPhone 編集のいいところはこうパソコンにこう負担をかけないので、パソコンで何かをするっていう時にも iPhone の方で勝手にエンコードやらせておくっていうことができるので、なんかマルチタスクな感じで、あ、これ結構いいなっていうふうに最近思いますね。ただちょっと懸念、ただちょっと自分として満足いかないのは、今これは広角で補正をかけない状態なので結構歪みが強いんですよね。でこれを補正するとなると、やはりパソコンを使わなきゃいけないっていう感じで、あえて今よく 4K っていうところをやってるんですけど、で GoPro の方でも補正かけられるんですけど、それだと 2.7K になってしまうので、アップロードした時のこの画質っていうのがフル HD で見るにしても 4K で上げた方が、どうやらこれ YouTube さんの仕様で画質が上がるようなんですよね。ちょっと詳しい専門的な方は分からないですけど、そういう現象が実際あるんですから、ちょっとその辺がちょっと悩ましいかなと思うんですね。目指すは 4K をiPhone で編集して、それも短時間でサクサクっとやって、ですごく高画質っていうものを気楽に上げられる。ちょっと今マウントしてるやつが今ちょっと走ったのでネジが緩んで落ちて少し揺れたと思いますけど、すみません。そういうスタイルでね、できると現状では生活の中で割と気楽に取り組んでやっていけそうかなというふうに思いますね。まあ趣味の範囲ですけどね。結構この渋谷のこの道玄坂はもう一通り坂なので、ちょっと今走ったりもしたので息が切れてますけど、こうやって喋ってると割と早いですね、時間が経つのが。あ、もうこんなところまで来たのかっていう感じですね。あ、昨日の動画企画で興味があるのは、昨日は 4K30p で電子手ブレ補正っていうのを使って手持ちで撮ってますね。で今日は自分のこのショルダーバッグの方にマウントをして
ハンズフリーで撮るっていうことと、それからライダイムっていうジンバル、この振動を撮る機械で撮るものをくっつけてる状態なので、これで撮って、しかも電子手ブレはオフにしているっていうのを比較した時にどっちがいいですね。ちょうど今日もなんか曇っていて同じような光の具合なので、比較しやすいと思うので、ちょっと自分でも後で見てみようと思いますね。実際このバックに、ショルダーバックにマウントしている状態であれば、このジンバルっていう機械をつけててもつけてなくともそんなに負担変わらないかなというふうに思うので、持ってる人だったらこれやった方が画面の安定度という意味ではいいでしょうし、画質も手ブレ補正に頼れないとなると、もしかしたらかなり上がるんじゃないかなという気がするので、これを習慣にしてしまえば割と楽に上発信ができるっていうような体制になるかなという気がしますね。ちょっといろいろやっていきながら、一瞬ヒーロー6が出ていろんな方の動画を見てますと、手ブレ補正がすごく効果的なので、それはそれとしてまず使おうと思いますけど、このジンバルもいなくなってしまうかなと思ったら、画質のこととかいろんなことを考えるとそうでもないっていうふうに思いますね。で、昨日の動画でもこの夜の渋谷を撮ったんですけど、やっぱりこのジンバルライダイムを乗っけてると、なんか下手すると昼間の手持ちのやつよりも綺麗かなという感じがあって、もともと私も GoPro のヒーロー5っていうのを持っているんですけど、これだと夜はもう適面になんか暗くなってもうちょっと使えないなっていう感じが正直あったんですけど、今度の機種は形は全然変わらないんだけれど、夜も強いな、鮮明に撮れるなっていう感じで、このぐらいのクオリティ撮れると、ミラーレスも持っているんですけど、手軽に撮れるっていうことを考えると、ちょっと使用頻度の面で結構この GoPro の方が増えてくるかなっていう感じもしてますね。はい、ということで住宅街に入ってきました。でもこのハンズフリーで撮れるっていうのは非常に楽ですね。毎日やるっていうわけにはいかないでしょうけど、あと長時間喋るとか撮るとかっていう時はこのスタイル非常にいいなっていうのがよく分かりました。ということで今日の動画を終わります。